第24回参院選の遊泳前線、交通労連、JR 連合、そして基金労組の候補者でございます、河合貴則でございます。改まして、皆様には、ここに至るまでの2年11ヶ月の間、大変力強いご理解、ご支援を賜ってまいりましたことを、まずご心より厚く御礼申し上げます。皆さん本当にありがとうございます。思い起こせば3年前の選挙で大切な組合の皆様の議席を失ってからこの3年間改めて組合役員の立場に立ち返りまして、全国行脚をさせていただき、私自身の活動、また組織の活動として、何が足りなくて、これから一体何をやっていかなければいけないのか、この命題と向き合いながら活動を進めさせていただいてまいりました。厚生組織の皆様には、業務ご対応の中、大変手厚く全国各地でご対応を賜り、また部門の皆様にも大変ご後輩を賜りながらこの活動を続けさせていただいてまいりました。先ほど柳沢光義議員からもお話がございましたが、私はこの3年間心底を感じたことがございます。それは柳沢議員のご指摘の通り、勝って学ぶことよりも負けて学ぶことの方がはるかに多いということでございました。この3年間かけて、これから私たちが政治の場で取り組みを進めていかなければいけないことが一体何なのかということをきっちりと議論し、積み上げ、政策を積み上げるといった、そういう活動をこれまでやらせていただいてまいりました。あとは、国政の場で、そうした多くの組合員の皆様の思い、声を実現させるだけであります。そのための戦い、いよいよ本日から始まります。わずか18日間の戦いでございます。本来であれば、全組織を回らせていただいて、また全都道府県をもう一度回らせていただいて、皆様に最後のお訴えをさせていただくべきところではございますが、今回、どうしても3分の1ほどの都道府県しかお伺いできない状況でございます。お伺いできない県の地域の皆様には、大変申し訳ないことでございますが、私自身、やれる限りのことを、残された間で取り組みを進めてまいりたいと思います。どうかどうか皆様の最後の最後までのお支えを心からお願いを申し上げます。